あとは紛失時とか隠匿時ですね。遺言書の1個のリスクとして捨てられたらどうしようとかっていうのがあると思います。公正証書遺言であればなくしようがないっていうのが一個大きな強みです。なんでなくしようがないのかっていうと、もしその紙自体を公正証書遺言を作るその遺言書の紙がもらえるんですけど、その紙自体をもしなくしちゃったとしても、公証役場に行けばいくらでも再発行できます。本人が生きているうちは本人だけ、本人が亡くなった後はご相続人さんが公証役場に行けば再発行してもらえますから、それはなくしようがないっていうのは一個大きなメリットかなと思います。一方で実質証書遺言であれば、当然その紙自体が原本ですから、もしなくしてしまったら再発行なんて難しいですよね。なのでこういった意味でもですね、残されたご家族のことを考えるのであれば、ぜひ実質証書遺言じゃなくて公正証書遺言で問題のない遺言書を作っておいていただきたいなというふうに思います。